はい、さい、KJです。ローズです。若月千夏です。今回は、はい、ボクシングのレジェンド、うん、レジェンド、はい、レジェンド誰ですか。ボクシングレジェンド、タツジですか。タツジです。誰ですか。レジェンド、自分はこれやりましょう。これがダメだ、これがダメだ、これがダメだ。そうですか。レジェンドというチャリティーイベント、ボクシングのチャリティーイベントで、はい、武井良樹選手と、はい、木村翔選手とガチスパーをしたので、おう、はい、見ました。見ました。おうって言うから。その感想をしていきたいと思います。良、はいはい、かったですね、武井選手。良かった、本当に良かった。素晴らしい、はい、まだデビュー前ですからね。そうなんですよ、デビュー前。そうなんですよ。やっぱなんか戦い方がキックボクサーの構えが、ね、なんかあんまりね、この K-1 の時とね、そうそう、変わんないようなスタイルで、なんか前でちょんちょんしながら、昨日せいかわかんないけど、キックパンツじゃん。キックパンツでした。キックパンツでした。僕も見てました。ね、あれじゃ試合出ないかな。そうですね。そうですね。竹の短い。K-1 から来ましたって言ってましたからね。そうですね。行ってました。言ってました。あの、足立区から来ました、はい、だったじゃないですか、はい、あれを K-1 から来ました、はいはい、って言ってて、それを試合後のマイクで考えてきたと、はい、その K-1 を出したいかなって考えて用意してきましたって言ってました。K-1 愛はあるんですね。そうですね。素晴らしい。また戻ってくるんですかね。いや、なんせこれ、そもそもその、ボクシングに行った理由が、はい、蹴れない怪我を負ったみたいな。あ、あ、そうなんですか。ね、そうだったような気がします。じゃあ致命傷があるわけ。そう、そうそう。だから格闘技をやめるか、僕悩んだところ、手だけのボクシング、ボクシングだったみたいな。そうなんですか。うんうん。残念だな。そうなんですよ。はい。うん、でもあのガチスパを見て、うん、なんか、こう。見えましたよね。生き生きしてね。すごかったもん。はい。いけそうじゃないですか。いけそう。日本チャンピオンいけそうっすよ。ね、でも木村選手って どんな感じなんですか。自分ちょっと全然わからない。田中康生選手と試合してますよ。します。判定で負けたのかな。はい、だけど、はい、そのチャンピオンになったのが、あ、世界チャンピオンなんですよ。世界チャンピオン、ね、元世界チャンピオンで、中国のゾウシリンっていう、はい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 、レジェンドっていうのも大スター。はい、あ、大スターに勝ったんですよ、向こうで。向こうで。手を出しちゃった。だから、めっちゃ有名らしいんですよ。アウェーで勝った。そう。で、俺、あの、ほら、マッサージ行くじゃないですか、マッサージ。はい、普通にね、マッサージ行くでしょ。で、ほら、中国人の人がやってるマッサージ屋さんって多いじゃないですか。はい、はい、ありますね。木村の名前出るんですよ。へだから、中国人では本当に有名なんだと思う。なるほど。一回も一般の中国人が知ってるぐらい。はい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 。それに結構、いい。いい内容だったっすね。ボディも当てながらね、うん、パンチも当てて、あんまりパンチもらわなかったんですよ。もらわなかった。スイッピングアウェイやね。しっかり、うん、すごいっすね。すごい。あの渡嘉敷さんがね、はい、ね、試合見て、はい、デビュー戦なのにもうすでに日本チャンピオンに勝てるんじゃないのって言ってましたね。言っちゃってましたね。言っちゃってましたよね。言っちゃってましたね。そんぐらいなんでしょうね。ね、レジェンドですか、ね、レジェンドですか、ね、すごい。でもやっぱり、なんか見た感じ、大きく見えましたね、木村選手と。そうそう、なんか3階級上みたいな。うん、あ、そうなんですね。とは、はい、感じらしいんですけど。はい、それでもまあ、それも世界チャンピオンだからね。まあ、ね、確かに。テクニックで全然負けてなかったですから、ね、そこなんですよ、世界チャンピオンと、まあ、デビュー前の選手っていう位置づけですからね。素晴らしい。いくら階級が違うといえどね。そうですよね。あれは、あれはね、試合後木村選手も、まあ判定があったら僕は負けてました。いや、言ってました。ね、うん、なるほど。すごい通用しますね、これね。そう、通用しますよ。確実に。確実に。これを見たら、うん、あ、ちょっと話が変わるんですけど、うん、天心選手じゃどこまで行っちゃうんですか。ボクシングテックもう現時点で天心選手も通用するってことですよね。日本チャンピオンぐらいは。武井選手が
構ああいういい内容をしてるんでしたね、うん、でデビュー戦が 3.11、うん、おー、はい、僕の誕生日です。 おめでとうありがとうございます。何歳？30歳です。うーわー、やっと30歳です。30かー、はい、忘れましたね。30の時ないですけど、小野寺さんで出会った時が23です。そう、ローさんと出会ったのが24ですね。あんま変わんないんだ。そうなんですよ。1年なんだ。1年しか変わらない。1年で自分プロデビューしちゃったんですよ。あ、そうだね。タイから帰ってきたのばっかりでした。そうそうそう。あ、そうなんだ。じゃあ俺行った時いなかったんだ、ローさん。沖縄に。自分ですか？うん。自分は沖縄来てた時は。自分はいました。自分はいたんですけど、KJ 君と会ったのが KJ 君のタイ帰りだったんですよ。あ、こっちがね。あ、行ったもんね、タイね。タイって。そのタイ行ってたわ、それ。タイで上田への試合してたよね。タイって帰国した瞬間、俺、ローさんのジムまで行って、素晴らしい。そういう感じ。なんで？なんで？なんかスラブさんに紹介されてた。そう、ああ、なるほどね。つなぎ、そうつながれて。それで。なるほど、なるほど。懐かしいですね。はい、懐かしい。すみません。私が脱線しました。バッサリ行きます。バッサリ行きましょう。はい、はい、デビュー戦ということでちょっと楽しみにしておきましょうか。はい、はい、こんな感じですか。いや、これはちょっと内容なさすぎる。後半だったのに KJ の話しかしてないから。木村翔選手はまたなんか再戦する予定なんですか？誰もう引退してるんですか？引退してないですね。してないですよ。あ、そうなんですか？あ、してるんですか？あれ引退してたんじゃないんですか？したんですか？いや、なんか、最近したんだっけ、もう。引退しての、あれだったのかなと思ってたんですけど、いや、わかんない。直近の試合が、去年でしたっけ。陥落したやつでしょ、だから、はいはいはい、負けて。ああ、あれ、あれに。まだ現役じゃないですか。まだ現役。ちょっと、ここは、この話もやめましょう。あれあれみたいな、携帯がね、だけの話しかない、だけの話。今ね、5分から再開してるけど、全部バッサリだから、もう一回行こう、もう一回行こう。最初から行きます。いや、ローさんが体重のことを言うまで、言う前まで何の話したの？ 3.11 デビュー戦。3.11 デビュー戦はもういらないんだよ。いらなくていいんじゃない？いや、もう。通用するかどうかの話でいいんじゃない？あー、OK、じゃあ、練習の話しましょう。じゃあ、今から通用するかの話をしましょう。そうですね。OK、はい、で、いい内容でスパーをしたんですが、よかったよね。なんとそれ。ボクシング行って、世界じゃない、世界に通用するのか、否か。しそうで。しそうですよね。そうですよね。あの内容でしたね。現時点で日本もじゃ勝てるんだから、デビュー前に。渡嘉敷さんで言われてますから。いや、動きは良かったっすよね。良かった。はい。あれでしっかり試合決まって、バッチリ仕上げれば、もっと早いですよね。そう。ただほら、長丁場がどうかってことだね。ああ、そうですね。うん、今まだ今日は3ラウンドだから。あれですけどね。そう。6回戦。6回戦からですね。6回戦から。だから相手はデビュー戦じゃないってことね。あ、そうですね。中堅。中堅ってあるんですから、6回戦。それであれ、K1 王者の特例みたいな感じでしたっけ？多分、なんか、言われたんですけど、そう、キックボクシングとかで戦績があったりすると、うん、6回戦からスタートになったりっていう、そういうのがあるらしいです。ちょっと飛び級みたいな、ね。飛び級みたいな。はい。はい。いやー、これテレビ見られないですよね。そうっすね、うん。まあ、有名になればね、ね、登っていけば。そうですよね。比嘉大門あたりとね。比嘉大門。ね沖縄で。沖縄で。武井良樹と。武井良樹と。武井が大号が。あ、でもあり得る話なのか。あり得るじゃないですか。よく言えば。あり得ますよ。ねえ、はい。面白いね。面白いです。面白い。はい。あの、鉄の格子同士ね。武井良樹が世界で通用します。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。